今日はチビトロニクスを使ったシェイカーカードを作ります。プルタブを引くと2箇所の風船が光ります。こちらのスタンプと台を使いました。チビトロニクスと銅箔テープ、コイン電池を使います。使用したペーパー類はこちらです。ヌーボーのジュエルドロップスとシークイーンを使います。こちらの材料を準備します。水色のカバーパネルは雲の台で抜いておきます。3ミリの厚さのフォームシート、アセテートシート、シルバーのデコシートをそれぞれ雲の台でカットします。白のカードストックに象とセンチメントのスタンプを押し、1枚は雲の台でカットします。その他にプルタブパーツ、スイッチパーツ、風船の裏に貼るトレーシングペーパーを準備します。厚さ2ミリのフォームシートを風船の台でカットします。センチメントと象のパーツをコピックで色塗りします。右側の象は C の0、C の2、R の000を使って塗っていきます。風船の1ミリ内側をハサミでカットします。カットした部分を YG11 で塗ります。もう一つの像を W の0、W の2、R の000で塗っていきます。風船は RV の00、Y の00で塗ります。左側の風船を約1ミリ内側でカットします。センチメントを RV00、B00、Y00、YG11 で塗ります。塗り終わったら台でカットしておきます。カバーパネルを回路用の台紙に重ねて、雲の輪郭を鉛筆でトレースします。デコシートのパーツを重ねて、内側の雲の輪郭をトレースします。内側のパーツを重ねて、風船の輪郭をトレースします。象のパーツを重ねて、風船の輪郭をトレースします。風船の部分をクラフトナイフでカットします。カットし終わったら、回路用の台紙に重ねて風船をトレースします。スリット用のラインを引いていきます。下から2分の1インチのところから4分の1インチ間隔で3本のラインを引きます。真ん中のラインの右端から4分の1インチのところから1インチの長さの線を引きます。風船の真ん中の部分にチビトロニクスの印をつけていきます。幅1ミリ、長さ1インチの長さのスリットをクラフトナイフでカットします。
電池の位置に印をつけます。鉛筆で回路を書き込んでいきます。プラス側の回路はスリットの右端を横切るように設計します。電池の位置にはあらかじめ強力な両面テープを貼っておきます。鉛筆で書いた回路の上に銅箔テープを貼っていきます。電池の場所まで来たら、両面テープの剥離紙を剥がし、銅箔テープを両面テープの上に貼り、少し折り返してカットします。反対側の回路にも銅箔テープを貼っていきます。まずは銅箔テープの端をスリットに通し、裏側に約2分の1インチぐらい貼っておきます。電池の位置まで来たら、1インチほど銅箔テープを残してカットします。電池のプラスを上にして銅箔テープの上に貼り、さらにプラス側の銅箔テープを電池の上に貼り付けます。ピンクと緑のチビトロニクスを印の上に貼っていきます。チビトロニクスの上からも銅箔テープを貼って補強します。スイッチパーツを作ります。正方形のパーツを半分に折ります。スイッチパーツをスリットに差し込みます。スイッチパーツをスリットの右端に寄せ、台紙側に貼った回路の銅箔テープと同じ位置になるように銅箔テープを貼り付けます。そのままぐるっと一周銅箔テープを貼っていきます。このような十字型のパーツを作ります。スイッチパーツをスリットにはめてみて、電気がつくことを確認します。スイッチパーツに両面テープを貼っておきます。
スイッチパーツの表と裏からプルタブパーツを貼ります。2枚のプルタブパーツは薄いフォームテープで貼り合わせます。象のパーツを薄いフォームシートと重ね合わせて、風船の内側の輪郭をなぞり、カッターナイフでくり抜きます。象のパーツの裏からトレーシングペーパーを二重にして貼り合わせます。輪郭に沿ってはみ出た部分を切り落とします。フォームシートを象のパーツの裏側から貼り付けます。雲の形のパーツの裏からトレーシングペーパーを二重にして貼り付けます。雲の形のフォームシートをカイロ用の台紙に貼っていきます。雲の形のカードストックをフォームシートの内側に貼っていきます。カイロを貼った台紙の周りに薄いフォームテープを貼っていきます。カバーパネルをカイロを貼った台紙に貼り合わせていきます。雲の形のデコシートをアセテートシートに貼り合わせていきます。パステルカラーのシークインをフレームの中に入れます。アセテートシートをフォームシートの上に貼っていきます。象のパーツをカバーパネルに貼っていきます。センチメントを薄いフォームテープでカバーパネルに貼っていきます。
完成したパーツの裏に両面テープを貼っていきます。完成したパーツを2つ折りにしたカードストックに貼っていきます。ヌーボーのジュエルドロップを使って右上の部分に飾りをつけます。完成しました。何か質問などがありましたら、ブログやインスタグラムの方へお願いします。